HKT48 渡辺通り1丁目 FM 窓か窓かのこんばんは。2代目 FM 福岡ダジャレクイーンの森安まどかです。今日サンドイッチ飽きるの3回ぐらい手間取った村川ビビアンです。あなたがお聞きの放送局は FM 福岡、そしてここからの時間は HKT48 渡辺通り1丁目 FM まどか、まどかのまどからお送りしていきます。イエーイイエーイ、ビビアン初登場、イエーイ。ちょ、声どうした？喉やられてるんですけど、本物の村川ビビアンなので、はい、面白い。お願いいたします。サンドイッチ開けるのに手間取ったんだ。なかなか今日は手間取りましたね。肩書き長い最長記録にしといてください。最長記録だった、はい、いやね、もうこの時点でも面白いんですけど、すごい個性的なね子なので、ちょっとそれがねお伝えできればなと思います。お願いします。早速メッセージの方を紹介していきましょう。渡辺さんネームヒッシーさんからです。ビビアンの F マド出演ずっと待ってましたよ。夏の握手会でビビアンに F マド出てもらいたいとマドカに言ったことがあるんです。するとマドカはビビアンシェカらしいから私何も話さないけどいい？とびっくり発言。マドカ話してねー、だってシェカらしい、だってよく喋るでしょ。あ、まあ喋りますね。ねえ、どっちかといえば賑やかだと思います。どっちかといえばすごいよ。はい、まあ、うん、ぐいぐい喋りましょう。じゃあ喋りましょう、はい渡辺さんネーム紫のカーネーションの人さんからいただいてます。出てそうで出ていなかったビビアンちゃん、お待ちしておりました。ところで HKT に入る前のビビアンちゃんは劇場に通って鉄な公演を見ていたほどの HKT ファンで、初期の HKT を知る子さんのオタとお聞きしています。そうなんだメロン新規の僕などからしたらビビアンさんは大先輩です。そんな子さんオタの村川パイセンに質問です当時のお締めは村重杏奈ちゃんだったと聞いていますが、はい、その頃の森安まどかちゃんの印象はどんな感じだったでしょうか。また HKT に加入してからその印象はどう変わりましたか。初期のまどかちゃんをよく知らない僕にどうか教えてください、だって。そうです、鉄な公演とレジェンドも見に行って、すごいなんですよ、うん、すごい。そうなんですよ。でも本当にファン、まあファンでしたね、多分子さんの、きっと子さんオタというものなんでしょうけど、すごい。で村重あんな推しだった。そうなんですよ、もう明太子かわいいと思って。明太子かわいい独特な表現だね。とにかくかわいいと思って、まあはい、そうなんですけど、まどかさんの印象なんですけど、とにかくまあ美人で、でもまあその活発に喋るっていうよりは、うん、まあ結構おとなしめで、うん、まあ、まあ美人ですっていう感じ美人ですっていうか、まあそういうのかなと思ってたんですけど、入ってからもう全然180度変わりました。めっちゃ割れる。本当ですか、うん、360度、360度だと一周して一周してる、違う、180度合ってましたよかった、180度変わったんですけど、うん、美人は変わらないんですけど、やっぱりなんていうの、親しみやすいというか、お、そう、優しくて面白かったし、すごい、もういいことしか言わないいや本当に全然思ってたのと違くて、本当これはもう損してたなと思いました。損してた結構さ、はい、でも喋るよね。ですよね、意外と楽屋とかで結構意外な方ですよね。多分そう、皆さん多分知らない方もいると思うんですけど、うんうんうん、結構喋るんですよ、意外と。そうなんですよ、でも本当に全然印象変わって私びっくりしましたもん。嬉しいですね。ファンだった時と、うん、HKT 入ってからだったら結構違う？いや、私は絶対女の子だけのグループだし、うんうん、相当まあいろんないざこざがあるんじゃないかと覚悟して、私はすごいぶっちゃけるね、もう覚悟を決めて、私はグループにこう足を決して見入れたら全然違くて、どうだった、なんだこの幸せなグループは確かに幸せだよね、ごま団子が出てこんなに喜ぶグループなんだとお弁当でね、はい、お弁当でみんなでイエーイみたいな感じで、そんな幸せなグループだったんだと、私は。平和ですね、すごい平和で、うん、でもまあまあやるときはちゃんとやるし、うん、すごい私が活動してても楽しいし、もう本当にさっきからずっと褒めてばっかりなんですけど、すごいいい子、いやいや本当にすごい楽しくて、うん、幸せです、人生が花開いてます今はい、大げさだよ花開いてます、本当変だね、はい、変な人、本当変な人え、じゃあさ、はい、今誰推しなの？当時はアンナだったやろ、はい、まあ今継続して村重さんもなんですけど、うんうん、まあ、今まんまと田中優香さんに、まんまと、あ、ゆうたんなんだ。そうなんです、たぬきになりたいって、マジ本当にもう好きだよ、たぬきになりたい、はい、好きだよもうファンの方いらっしゃいますけど大丈夫ですか。本当に可愛くて、うん、
近くで見ても可愛いし、テレビで見ても可愛いし、喋り方も可愛いし、顔も可愛いし、ちょ今酸欠になってきたのでお茶飲みますね。ちょっと酸素はちょっと補えないと思います。はい、酸欠になってきちゃった。ね、ハルッピも好きだったよね。そうなんです、ハルッピさん。ですよね。もう押せる。押せる。まあはい、面白すぎる、もう押せちゃう。結局 DD なんですね。もうはい、誰でも大好き。まあでもね、まあ、よく言うとまあね、みんなのことを好きになれるという。あ、ポジティブですね。はい、特技の言うことにしていきましょう。DD の特技なんですよ、皆さん。続いて渡辺さんでもロンアルさんからいただいております。ありがとうございます。随分前、4月ぐらいの話になりますが、まどかちゃん、あおいちゃん、ビビちゃんの3人で長崎のラジオに出演した時のことです。凱旋帰省でド緊張のまどかちゃんに対しビビちゃんは堂々と喋っていた印象があります。その時はラジオ初出演だったと思いますが、緊張しないでトークをするコツを教えてください。まどかさん緊張してたんですか？緊張してたね。あー、やっぱ地元です、ね、そう。え、地元福岡だよね。はい、私は地元は福岡なんですけど、私でも堂々と喋ってたと言われると、まあそうなんですけど、私、いや本当に緊張するんですけど、緊張が皆様に伝わらないように努めるというのを、努める、あの努めているんですけど、そうなんですよ。だから今回こうやって堂々と喋っていた印象、あ、ありがとうございますっていう感じなんですけど、あ、じゃあ伝わってなかったんだよ。そうなんです、伝わってないっていうのはもう私の勝ちということでよろしいですかね、これは。勝ち負けじゃないんですけど、はい、勝ち負けではない。はい、でも本当にまあ良かった、緊張が伝わってなくてよかったな。勤め上げてたってことです。はい、勤められていた。すごいよ。え、緊張じゃしてるんだ。もうバリバリですよ。手汗なんてもう本当3リットルはかいてますから。ちょっと大変ですよ今日。ちょっとどうしよう。大丈夫かな。私話が盛る癖がありまして、はい、ちょっと3リットルはそうなんです。え、今も緊張してますか？じゃあ緊張してます。ここがしびれてます、肩が今。ここがしびれ肩しびれたことありますか皆さん？なかなかない。肩がしびれて想像ないですから。肩しびれて、もうすでにもう笑い疲れた。面白いね。はい、じゃあ緊張してるけど頑張りましょう。はい、頑張っております。はい、渡辺さんネーム名古屋の40代ダンディさんからです。ビビちゃんといえばリアルな似顔絵を描くのが非常にうまいですよね。ぜひまーちゃんの似顔絵を描いて F 窓ホームページにアップしてください。よろしくお願いします。おー、ぜひとも描きたいところでございます。ございますか？はい、見たことありますか、私の似顔絵？はーい、かな。私あの模写かな、模写というのが得意でして、うんうん、こう例えば写真とかを見てそのまま同じ幅サイズで綺麗にそのまま画用紙に写して描くというのが好きというか、まあ、得意というか得意なんですかね。なんですか？ドヤ顔なんです。ドヤるね。じゃあ想像とかでイラストっぽい感じじゃないんだ？それはちょっとまあ苦手かもかなのかな。可愛い感じじゃなくてもうじゃあリアルな、そのままもうまどかさんだったらまどかさんを描きます。え、すごい。え、本当に上手なやつなんですか？すごい。うまいんですよ、またまたみたいな、そういう感じ。いや、もうほんとガチな方で。あ、ガチな方なんだ。かけてると思います私。あ、そうなんだ。まあ、賞賛の嵐と言ってもいいと思いますよこれは。賞賛の嵐なんだ。はい、きっと、はい、画伯なのね。そうなんです。すごいわ。よかった。はい、すごい。え、どんな時に絵描くかな？いつ？文化の日かな、なんかそういうイベントの時に去年描いたんですよ、うん、私自分の自画像を。 あったね。見ました？文化の日。はい、その時に描いたのが結構、まあ、尾崎さんに受けたらしく、あ、好評だった。はい、私の絵のステッカーをお土産にみたいな感じで、こう綿飴買った人には、え、すごい。そう、私の自画像を描いたのをステッカーにしてあげてたんですよ。え、すごい。それでまあよかったっぽくて、今年も文化の日に2枚描かせていただいたんですけど、あ、本当。井上ゆりやさんの絵を描いたんですけど、うん、グラビアのねこう写真を見ながら描いてたら、うんうん、水着だったんですけど水着の紐描くの忘れてて、うん、ラフ像みたいな。ちょっとやばいよ。もうラフ像みたいな。どういう見た方には分かると思うんですけど、ちょっと結構、まあ、やばい。なんていうの、え、まあ、あんま気づいてないんですけど、結構大事なところ。いや、ここ、まあ、ギリギリ、まあね、あ、はい、そう、あ、そういう言い方ね。二号で行くだけだけど、なんとなく、なんとなくいいんですけど、まあ結構よく見たらラフ像見える。まあね、見てくださればなるほどね。あともう一つは、HKT48 の劇場支配人のね、うん、尾崎さんを描いたんですよ。で、もう一つ、一人一枚っていうあれだったから、うんうん、もう一枚描くのありかなと思ったんですけど、ふざけて、うん、名前は描かないでくださいっていうので、うん、描いてたんですけど、下に普通に、村川リビアンって、つけられちゃってて、一人二枚描いてることになったよね。バレちゃったね。まあ、でもぜひ見ていただきたいなと思います。あ、ほんと。あ、そっか。じゃあ文化の日とか、そういうイベントごとのね、そうなんですよ。時に描くんだ。なんかさ、もう、明日だね。明日、明後日はさ、あ、
あれですよ、はい、そうなんですよ、5周年ですよね、イベントといえば。お疲れ様です、5周年間。5周年、5年間ずっとこうアイドルをやってるってすごいですよね。長いよね。すごい、すごいよ、本当に。単刀直入にすごいと思います。単刀直入ちょっと違いますけどね。違う、違かった今。まあでもすごいな。そう、本当にいろんなイベントがねありますんで、ソラリアステージの方では39時間ぶっ通しの公演やってて、コアの方では無料でね、イベントコアの屋上でね、屋上でいろんなことをイベントをやっておりますので、ね、そう、ぜひぜひ足を運んでいただければと思います、はい、盛り上げているので、はい、はい。FMAD では皆さんからのメッセージをお待ちしています。メールの送り先は hkt48@fmfukuoka.jp、 hkt 数字の4と8@fmfukuoka.jp、 郵便は郵便番号 810-8575、 郵便番号 810-8575 FMAD 宛て。そしてツイッターに書き込む際はぜひハッシュタグシャープ FMAD、 綴りはシャープに続けてアルファベットの F、 ひらがなで窓です。シャープ FMAD をつけてツイートしてください。特に実況してくださっている皆さん、よろしくお願いします。お願いします。 F 窓 HKT48 渡辺通り1丁目 FM 窓か、窓かの窓から、村川ビビアンがお送りしています。あ、森ママこちらにお願いします。さて本日最初のコーナーはこちら、森ママのキーズ差し上げてもよしゅうせよ。芸能生活38年の森ママが番組リスナーである渡辺さんのあなたの相談を聞いて差し上げるというコーナーです。森ママよー、はじめまして。はじめまして。笑いこらえて大丈夫？はい、すごい、あ、おはようございます、ね、すごいテンション高いのね。はい。ビビアン、じゃあメールの方ね。はい、行っていいですかね。はい、どうぞ。渡辺さんネーム松千代さん、はい、間もなく私の妻の誕生日です、うん、もちろんお祝いしますが、倹約家の妻は下手にプレゼントなど買うと、うん、そんなことにお金使いなさんなと、うん、もったいない的な反応なんです。しかし物でない贈り物というのがどうも思いつきません、うん、ここは一つ森ママからプレゼントのアイデアをいただければと思います、うんうん、ってなるとやっぱさ、気持ち的な ですよね、やっぱりそういうことになっちゃいますよね。気持ちはやっぱでも、まあ、何でも嬉しいですからね、いつになっても誰でも。家事を一日やるよとか、やっぱそういうことなんじゃないですか。かっこいい、かっこいいですね。一日家事をするよっていう、そう、いつもありがとう、ご飯を作るよとか、そういうサプライズがいいんじゃないですか。かっこいいと思いますけどね。最高ですね、それは。家事代行、気持ちのプレゼントって感じしますね。ね、うん、すごい、常日頃の感謝みたいな感じが。そう、お金もね使わないし、すごいそれが合ってるかなと思いますけど ね、ぜひぜひね、実践してほしいですね。ね、一日家事変わるよなんて、うん、かっこいい、かっこいいですよ、うん。はい、次行きましょう。行きましょう。渡辺さんネーム生意気な中学生さんからです、はい、私はバンドを組んでいてボーカルをやっているんですが、うん、体力維持と声量を上げるのに水泳や、うん、走ったりしていて無駄に筋肉がついています。あら、筋肉がつくと胸が大きくならないと聞いたのですが、どうなんでしょうか、うん、森ママは胸はある方ですか、うん、私は胸が欲しいのででかくなるアドバイスをください。前回は質問に答えてくださってありがとうございます、うん、勢いでトーク頑張ってみます、うん、HKT メンバー最高です、森安さん大好きです、とのことなんですけど、すごいですね。森、ね、ママは胸はある方ですか。ドストレートね。ドストレートですか。え、女の子でバンドかっこいいね。かっこいい、ギャップがあって、うん、どうなんでしょう、胸が大きくならないと。どうなんですかね。まあでも胸を大きくなるようにするというのは、うん、私もいろいろやってるんですけど、あららら。はい、まあ、豆乳をね飲むのは結構いいと思いますよ。あ、ほんと実践してる。この間フレッシュメンツアーというのがありまして、その時のコンサートで言ったことなんですけど、うん、私はちょっとねやっぱグラビアとかもね、まあ、いけるメンバーになりたいと思って、うん、はい、だからそんな感じなんだ。そうなんですよ、だからちょっとおっぱい育成計画というので、うん、はい、ちょっと、はい、1年後まで結構豆乳とか飲んでね、うん、おっぱいをこう育成いたしますという宣言をさせていただきまして、うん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 、それで、まあ、結構ね豆乳まだ飲んだり、まあ、飲まなかったり、まあ、飲んだりしてるんですけど、はい、まあ、それで豆乳はね結構まあいいと思うので、ちょっと、うんうん、豆乳とかいいかもね、確かに、はい、いいんじゃないかなと思います、うん、運動大事ですからね。ですね、まあ、うんうん、だって中学生でしょ、うん、まあ、でもおっぱいに悩む必要ないと思うよ、中学生ですよ。だってねえ、うん、育ち盛りだから、うん、それすごい適度に寝て、ね、食べて運動して、うんうん、健康的にね生きてね、うん、ください。うん。
続いて、はい、まあ、続いて、はい、渡辺さんネーム、うん、金髪の塾講師さんからです、うん、森ママは好きなものは先に食べますか後に食べますか、僕は先に食べます、うん、考えてみてください、うん、好きなものを食べず後に残しておいてお腹がいっぱいになってしまったらどうしますか、空腹は最高のスパイスと過去の偉人も言ったように、うん、最初に食べることで空腹という最高のスパイスと、うん、自分の好きなものの最高のコラボレーションがお口の中に広がりますよ、うん、森ママそして週替わりメンバーのビビアンさんはどっち派ですか、気になって朝起きて夜寝ることしかできません。ビビアンはどんなんですか。私はですね、うん、好きなものを最後に、うん、残す、あ、取っておくんだ、はい、でその食欲というかお腹のいっぱい加減も好きなものが最後、うん、ちょうどよく埋まるように計算して食べますね。私は計算づくなんだ。計算もうこれは、はい、まあ、次これ食べて、うん、ちょうどいい、あ、いけるいけるみたいな、はい、そんな感じ。え、すごいすごい。どうですか森ママは。森ママはね、あの、うん、半分ずつだね。半分ずつ例えばショートケーキのさ、いちご主役が、そうそうそう、割って食べて、で最後まで残しておいてあと半分食べる。それはすごいいい、はい、完璧、新しい人種ですね。人種そうです、新しい人種ですよ。大げさなのね。だってこれ選択肢は後に食べるか先に食べるかっていう、うん、あれなのに、二択、半分、そういいですそれ。あ、いい、本当、はい、採用します私。あ、よかったよかった採用させていただきます今回、うん、はい、ということで森ママありがとうございました。メロンちゃんにメロメロ、渡辺さんネームピッカイアさんからです。ビビビビビビビアーン。あ、メロンちゃん。 HKT48 渡辺通り1丁目 FM まどか、まどかのまどかな森安まどかと村川ビビアンがお送りしています。続いてはこちらのコーナー、まどかのダジャレクラブ、イエーイ、イエーイ。私たち HKT48 のメンバーがひたすらダジャレを繰り出してダジャレを楽しむというコーナーです。東京モノレール、いつでも乗れる。よくないですかこれ。よく考えついたなというのが一つすごい。だってモノレールをダジャレにするって相当難易度高いですよ。え、そうなんだよ。モノレールしかないでしょ、うん、それをすごい、いや、すごい、本当にすごいと思います。やっぱね、ビビアン分かってる分かってる、さすがだよ。今回はですね、はい、自慢のダジャレ2通も届いていますよ。え、すごい。渡辺さんネーム、タケヤンさんから、タケヤンの多分昔話。お、昔話。昔々あるところにウェンディーという女の子がいました。とある夜中にウェンディーが寝ていると窓から男の子と小さな妖精が入ってきて、ウェンディーは超びっくり。あなたいくつなのと尋ねると、彼はよくわかんないやとすっとぼけ、しまいには大人になんかなりたくないとうつつを抜かし、一緒に弓の国に旅立とうぜと、まあまあいけるジョークを言ってるなと思ったら、彼は僕は本気なんだと迫ってくるので、ついにウェンディーはフック気味にビンタをパン。彼が倒れ際にまだまだ粘らんとと言ったのかは池畑慎之助さんしか知らないそうです。たくさんの方が昔話をやっているのを聞き、みんなマジでうまいとひたすら感心し、握手会でまどかちゃんに俺のやつ面白いのかなと相談したのはここだけの話です。だって かわいい心配になっちゃったね。かわいい、いや面白いですけど。え、わかりました。あの、まあまあわかりました。まあまあわかりました、はい、そう、ダジャレにはね、あんまり足を踏み込んだことなくて。あ、あんまりしないんだ。そうなんですよ。え、結構そういうの好きそうなのねあの、よく言われるんですけど、ね、ダジャレって、うん、意外と難しくないですか。まあまあまあ、頭使うよね。はいはいはい、だから結構あんまり踏み込んだことないんですけど。すごいですね、この方すごい。これだって3つでしょ。3つ、1、2、3ですね、3個ね、すごいよ。ビンタをパン、はい、ネバランと、ネバラン、え、フックもそうですよね。すごいですよ。池畑慎之助さんというのはピーターさんのことですね。らしいですね。これを知ってから分かったんですけど、これ知って聞くとね、まあ、面白いですけどぜひ巻き戻していただいて、はい、続いて渡辺さんでも陽気なカズさんからです。陽気なカズヤンのきっと昔話ちょっとね、似てますね。はい、あるところに優しいおじいさんと犬のポチが一緒に住んでいました、うん、ある日ポチが裏の畑でここ掘れワンワンと泣き出しました。おじいさんがそこを掘るとたくさんの大判や小判が出てきました、うん、それを見た隣の意地悪なおじいさんは優しいおじいさんからポチを借り、自分の家の庭で泣かせようとしましたが泣きませんでした。怒った意地悪なおじいさんはポチに噛みつきました。そこでポチが一言、こら離さんかじいさん。めでたしめでたし、いい感じですね。
いい感じですね。花さんかじいさん。花さんかじいさん。でもこれ一つ思ったんですけど、隣の家の犬借りるってどういう状況なんだろう。これちょっと思いません？これ多分原作そうですよ。そうなの？原作そうなの？そうですよ。あ、そうなの？貸してくれみたいな感じで言って、貸すんだ犬。そう、無理やり泣かせようとしたんですよ。犬借りれるんだ。面白いわ。はい、じゃあね、そんなビビアンの初挑戦ですよね。そうですね。はい、渡辺さんネーム安尾1223からのお題です。はい、衣類ダジャレ3連発です。フリースをプリーズ。カシミヤをちょっと貸してみーや。キルトを着ると。という感じで、お題は衣類でお願いします。なるほど、これ私もダジャレを言うっていう、ね、そうそう、こんな感じで作ってねって。衣類ね、ビビアンおしゃれだもんね。あ、まあよく言われます。あ、否定しないのね。服は好きなので言われるとすごい嬉しいっちゃ嬉しいですね。え、おしゃれ好きだよね。服にしかお金かけませんから。あ、そう、すごいわ。そうなんですよ。言い切れるのすごいわ。所持金9割を服につぎ込む。すごい。1割は交通費とか。もうカツカツじゃん。もうカツカツなんです。だからすごい。そうなんです。給料日が楽しみでしかないですから。じゃあそんな大好きなね、衣類で、ちょっと待ってくださいよ。じゃあ一つだけいきますか。はい、一つだけ。あ、そうか、連発した方がいいのか。いやいや、全然全然。じゃあ一つとりあえずね。はい、どうぞ。スッカスカのスカジャン。あ、そっちね。はい、私スカートでちょっと考えたんですけど。あ、スカッとしたスカート、イエイエイエイ。なるほど、全部。あ、まあまあまあ、いい、いいですね。すごい上手。あ、本当ですか。うん、嬉しい。じゃあ、はい、いきます。はい、どうぞ。パカパカのパーカーを着た人とパーカッションをしちゃうよ、イエイ。すごい、3つ来てる。すごいでしょ。これちょっとね、来てるね。さすが2代目。そうなんですよ、やっぱり。あ、じゃあ、いきます。お、どうぞ。くっつくつのくっつくつ。もうダメ、もうダメだよ、アウトだよ。くっつくつのってどういうことですか。すっごい靴。すごい、え、すっごい、うん、靴な、靴。すごい見た目から靴だなっていう。スカのスカじゃん。ちょっと混じってますね。ちょっと混じってきましたけど、すごい靴だなみたいな。あ、はい、お、どうぞ。パンプスを履いたトップス。言い踏んじゃったなぁ。ダジャレじゃなくて言い踏んじゃった。新しいなぁ。あ、難しいな。じゃあ私これ最後でいきます。そうそうそう。セーターの生誕祭を開くよ。どうですか。めっちゃダジャレ。めっちゃダジャレでしょ。もう言い踏んでるだけじゃないよ。言い踏んでない、やっぱり。すげぇ。 F 窓HKT48 渡辺通り1丁目 FM 窓か窓かの窓から森安窓かと村川ビビアンがお送りしています。お次のコーナーはこちら。今週の一番推し。お、一番推し。このコーナーは皆さんからいただいたおすすめのエンタメ情報を私森安窓かが紹介して、みんなでわー面白そうだねというコーナーです。映画とか小説とか漫画とかアニメとか音楽などのエンタメ作品を中心に、リスナーである渡辺さんのあなたが今一番推しているものを熱く語ってください。あなたになり変わって森安窓かが熱苦しくそのメールをご紹介いたします。なんですが、はい、今週は月に一度森安窓かの一番推しです。おー、そう、月一の、そう、レア回だよ。来てや、来てや。思わずガッツポーズでねこぼれましたけれども、はい、今回ね、はい、おすすめするのは、なんだ、以前このコーナーで、はい、あのリスナーさんからおすすめされた漫画、うん、古谷うさまる先生のマリーの奏でる音楽という漫画です。漫画、あー、漫画私も結構読んだり読まなかったり、はい、古谷うさまるさんの作品は読んだことありますか。ないですね。どんな感じなのか知りたいです。あのですね、これ結構分厚いんですよ、そもそも。あ、一巻、この本一巻完結なんですけど、ね、いいですね。結構初期の頃の作品なんですかね。んで、そして帯にも僕ももう一度読み返してみて泣きましたって書いてあって、感動系、そう、感動系なんだと思って、面白そう。そう、今まで、そう、古谷先生の作品を読んで感動系っていう感じじゃなくって、結構個性が強いっていうか、そんな感じの印象だったから、それでまずびっくりして、自分で書いたのでまた泣けるってすごい。読み返してから、うん、本当にすごいんです。
ねですね、まあ、そのあらすじですね、気になる。抜粋すると空にね浮かんでるんですよ、大きな女神様が、マリーっていう名前なんですけど、結構もうそこで個性的、そこで個性的でしょ女神しかも浮いてる、そう浮いてるんですよはいはい、大きいんです、でそう見つめられてるんですよ、はいはい、その町の人たちが、うんうん、でそのピリトっていうところに、うん、工房の町なんですよ、ピリトっていうのは、はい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 、工房の町で、でそこに住んでる女の子のピピっていう子がいて、でその子はマリーが奏でているその音楽を街でただ一人聴くことができるカイっていう男の子のことが好きなんですよ、そういう話なんだけど、なるほど、そう、ね、複雑だよね、うんうん、はいはいはい、そう、まあ、複雑の方が面白かったですか、そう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 、めっちゃ分厚いから、見たい、めっちゃ分厚いから、私も寝る前にそうすごい読んでて、うん、でもすごい読みやすくて、複雑だけど面白い、なんだろう、考えさせられますね。でもこんなに分厚くて、こんなにって言ってもまあ手で表してるから皆さんにはあれなんですけどこんなに分厚くてこんな、そんだけ分厚くて読み切れるっていうのはやっぱ面白いからこそ読み切れるってものもありますよね。本当に本当にそんな感じなの、うんうん、私なんか、うん、少年向け青年向けっていうのかな、うん、戦闘系ばっか読むから、そういうなんか、何読むの、私ですか、うん、ガンツとか、あのあと、もう、もう一個のジャンルで言うと四つ鳩とか、あ、そっち、あのホワホワしてるすごい日常の面白いみたいな感じのお話とか、デッドマンワンダーランドっていう、なんかまあそういうなんか戦闘系とかばっか読むので、そういうなんか感動系とかちょっと足踏み、いや本当に、え、でも個性あるからすごいいいかもしれないですね、あ、マッチしちゃう、合うかもしれない、マッチしちゃうかも、マッチしちゃう、本当に、でも本当に、はい、あ、最後泣きました、あ、すごい、と思って、泣く、うん、びっくりする、最後の方読み進めていったら、あとすごい機械みたいなのが出てくるんだけど、うん、まあ、工房の街とかの描写もあるから、うん、すっごい細かくてめちゃくちゃびっくりするよ、もうそこ見てるだけでもすごい泣けちゃう、そこだけで、そこだけで泣けちゃう手が込んでるなと思って、あ、すごい、でもなんかいいですね、うん、読みたくなる、そんな手が込んでる、すごい手が込んでるし、すごいなんか話もね、本当に神とか、うん、そういう、あ、神系いいですね、そう神系なんですよ、私あのエヴァンゲリオンが好きなんですよ、エヴァンゲリオン話すよね、大好きなんですよだからそう神系とか、ね、結構来るかもしれない、ちょっと似てますよね、そういう感性、神秘的な話、うん、そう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 、ちょっと結構そういう趣味の話するそう結構なんかそういう系のね話は結構なんか、ね、するんですよ、話が合うと思う、そうなんですよ、ちょっと私も読んでる、だから本当に読んでほしいなと思います、一押しですか、一押しですね、なんか、いや、よかったって、このコーナーで知ったんですけど、うん、私も、うんうんうん、そう、だから教えてもらってよかったと思いました、すごい、いい出会いですね、ぜひ読んでみてください、はい、F 窓 HKT48 渡辺通り1丁目 FM 窓か窓かの窓から森安窓かと村川ビビアンがお送りしています。さて続いてこちらのコーナー、渡辺さんからの挑戦、イエーイ、 F 窓のリスナー渡辺さんからいただいたクイズや謎々をもとに、私たち HKT48 のメンバーがその謎を徹底的に究明していきます。お、見た目アイドル、頭脳大人、その名探偵マドカ、マドカねえ、こんな乗ってくれる子いない、もういないよ、マドカ本当にすごいわ今週は渡辺さんネーム、はい、黒猫ゴジラさんからいただいております。問題です、だるん、30歳の人がラーメンを食べているといきなり立ち上がりました、うん、さてこの人は次の1番から4番のうちどのラーメンを食べていたでしょうか。1味噌ラーメン、2豚骨ラーメン、3醤油ラーメン、4カップラーメン。どういうことか、これは答えありますか本当に難しくないですか。どういうこと、30歳の人がラーメンを食べているといきなり立ち上がる、30歳の人っていうこと、結構なんかあれっぽいですね、大事そう、そこがポイントかな。味噌汁、味噌汁立ち上がった、味噌汁が立ち上がる、味噌汁スタンダップ、だいたいさ英語にしたりしない、わかりますわかるでしょ、味噌汁スタンダップ、そう、味噌汁が立つ、味噌汁さんが立て、立て、味噌汁が立て、味噌汁立て、味噌汁立て、味噌汁立て、あ、味噌汁立て、味噌汁立てだ、わかったー、じゃあ正解いきますか、せーの、はい、1番の味噌ラーメン、どうでしょうか、正解は1番の味噌ラーメンでした、味噌汁立て
なんかすっきりすごい。なるほど、味噌汁ね。味噌ラーメンはつまり味噌仕立てのラーメンです。味噌仕立て、味噌仕立てと命令されて思わず立ち上がってしまったんですね。なるほど味噌仕立てすごいね。味噌仕立てすごいね、これよこんな思いつきましたね。面白いね。黒猫ゴジラさん名前すごいですけど、すごいです ね、 個性ですね。黒猫でゴジラってどういうことなの。いや面白かったですね、うん、すごかった。なんかさ、そのカップラーメンとかになるとさ、うん、ちょっとテンション違うじゃん、うんうんうん、だからカップラーメンとか怪しいのかなとか思っちゃったよね。わ、うん、かりますわかります、ね、カップラーメンまず疑いますよ。まずね、うん、まず一回疑う味噌仕立てでしたね。味噌仕立てか、いやなるほどね。解決してよかった。メロンちゃんにメロメロ。渡辺さんネームチャンプルゴーヤさんからです。来週の木曜日に I'll be back。HKT48 渡辺通り1丁目 FM まどかまどかのまどから森安まどかと村川ビビアンがお送りしています。続いてはこちらのコーナー、 F まどグルメ研究所。イエーイ。このコーナーは皆さんの日常の食卓にまつわる疑問やちょっとした工夫をはじめ、日本全国の食にまつわる風習などを HKT メンバーが聞いてへーというコーナーです。おーいいですね。食べ物好きです。食べるの好き。好きです。じゃあアンケート取ります。きんぴらごぼうに何入れますか、うん、ごぼうと、うん、にんじんと、うん、ごまと、うん、まあ、もう一つ言うんであればごま油とか。ごま油はまあまあまあ、ね、油の方です、はい、かなって感じです。具材それだけか。あ、うんうん、ですか。お肉入れない。うん、私が買ってるのは入ってないです。あ、買ってるんだ。私、うん、小学校の頃の習慣がありまして、うん、毎年夏休みが来たら、うん、お昼ご飯、うん、絶対にスーパーでかしわ飯が2個入りのパックのやつと、うんうん、きんぴらごぼう買ってひたすらそればっか食べるっていうのが夏休みの習慣だったんですよ。そこで買ってたきんぴらごぼうがごぼうと人参とごまだったんですよ。好きで買ってたの？好きなの？好きっていうかもうそれしか食べるのないし、それ好きだし。どういうか。いや本当に美味しいんですよ、うん、でもなんかなんて言うんだろう、もうそれが朝起きて顔洗うみたいな感じの、うん、もう習慣なんだ。はい、もう習慣なんですよ。へえ。だから夏休み来たなぁ、昼飯はじゃあ金ピラごぼうかなみたいな。そこ行くかなみたいな。はい、そんな感じだったんですよ。いや特に友達もいなかったから。変わってる。え、友達いなかった。だから夏休み外に出る予定といえば柏飯買いに行くぐらいだったんですよ。柏飯とキンピラごぼう買いに。どうすんの、その一言日記みたいなやつ。ずっとそれじゃん。いや今日は鳥と遊んだとか。鳥と遊んでたの？鳥と遊んでたんですよ。鳥と遊んでたのに鳥飯食べるんだ。ちょっとそれ言っちゃダメなやつ。キンク。キンク。本当変。だから本当に、あと週1ぐらいでポテトサラダ買ったりとかもしてましたね。あ、ちょっとつけちゃおうかなって時には、はい、今日はポテトサラダみたいな。ね。もう本当に変わってますね。きんぴらごぼうはやっぱそこのスーパーだったら、うん、そのごぼうと人参とごま油だったかな。お肉入ってなかったです。本当。なんで、何怖い。いや怖いとかじゃなくてね、うん、そう何なんかみんなそれぞれあるけど、お肉入れます。お肉入れるの。え、どういうお肉。少ない。どういうお肉。ひき肉ですか。ひき肉じゃない。豚肉、豚肉か、まあ、鶏肉か。豚肉の方が多いかな。どういう。言葉にならない。見たことない。すごい。ちょっと食べてみたいですね。食べてみてください。はい、食べます。いいよ。他のスーパーでも買ってます。回って本当に気になる。回らなきゃね。きんぴら好きとしてはちょっと欠かせないな。そう、それは、はい、そうですね。最近そう、カレーの話が盛り上がってるんですよ。うん、はい、あー、らしいですね。そう、カレーのじゃあトッピングって何しますか？うん、生卵。お、いた。いた。見つけた？発見しちゃった？発見しちゃった。イエーイ。すごい。え、少ないんですよ。生卵。少ないですか？入れません？パカッと。ね。うん、マイルドですよ。マイルド。マイルドですよ。はい。え、美味しくないですか？生卵入れる。美味しい。美味しくなるよね。あと辛い時は、ちっちゃい時はマヨネーズ入れてました。めっちゃ卵好きじゃん。まあ、卵好きで知られてますから、ね、私。嘘ですけど。はい、嘘ですけど。面白い。じゃあね、はい、そんなカレーのメッセージが届いているので、はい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 、読んでいきます。渡辺さんネーム瀬戸風空の旅人さんからいただきました。カレーの付け合わせで辛いもの大好きなまどかさんにぜひ試してほしいものがあります。それはハラペーニョ、辛い青唐辛子の酢漬けです。ハラペーニョを刻んでカレールーに混ぜるんです。食べ進めると額や鼻にいい感じで汗をかいてきます。
時々猛烈に辛い大当たりがあるので心しておみくじ的に楽しんでください。食べ終わった頃には体がポカポカしてきます、うん、ぜひ一度お試しくださいだって。辛いの好きですか？嫌いです。嫌いです。いや食べれるんですよ私、うん、他の人よりは辛いものは。あ、得意のは得意、あの得意っちゃ得意、辛いものあんま感じないんですけど舌おかしいのかな、うん、ですけど、うん、でも、うん、辛いものは好きじゃないですね。好んでは食べない。好んでは食べない。タバスコ入れたりしない。美味しいから遠ざかっちゃう。嘘でしょ、うん、本当に、うん、私めっちゃ辛いもの好きでだけど、でもこれは試したことないかも。ハラペーニョ初めて聞きましたね。青唐辛子は食べたことあるんですけど酢漬けはないですね。めっちゃ辛そう、ね、唐辛子だけで辛いの酢漬けってもうどういうことやねん。酢漬けは辛くないです。辛くないんですか、うん、酢漬けって何なの本当に。酢漬けだ、ね、あれですよね、ピクルスとか。あ、そっか、そういうことですよ。辛くないじゃん。辛くないですよ。辛くないじゃん。面白い。なんかさ、らっきょう好きそうな顔してるよね。はらっきょう好きそう。めっちゃらっきょう好きそう。らっきょうは私食べたことないです、怖くて。らっきょうとか宇宙人食べる気分。あ、銀杏大好き。絶対そうだ。銀杏大好き。もうバッキバッキ割って食べますからね銀杏。家でパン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 の封筒に銀杏入れてめっちゃディッシュにつけて食べてます。めっちゃ美味しくないですか。茶碗蒸しとかじゃないの。あ、それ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 は間違ってる。もうダメだ、それは間違ってる。面白すぎる。銀杏も好きです。すごい。ぜひね、はい、じゃあらっきょうも試していただいて。試しようかな、はい、続いて渡辺さんネーム、まこっちゃんさんからです。カレーのトッピング問題が話題になっていますが、カレーにじゃがいもは入れますか？自分は入れません。カレー本来の味がじゃがいもによって損なわれるのが嫌だからです。ちなみに某番組で指原さんとフットボールアワーの後藤さんがこの問題についてトークしていて、後藤さんは入れない派、指原さんは入れる派でした。ちなみに追加情報として、ほとんどのカレー屋さんではじゃがいもが入っていないです。じゃがいも、ね、好き、まあ、好きっちゃ好きですよ。あ、そういう感じ、はい、好きなんですけど、でもじゃがいも、うん、カレーに入ってるのは別にいいんですけど、うん、まあ、ない方が好きかなみたいな。あ、ほんと、うん、あ、じゃあ入れなくて全然大丈夫。うん、てかむしろ入れるなよって思う。ほんとに。家庭の味感はありますよね、じゃがいもが入ってると。そうそう、ホクホクして美味しくない。全然思ってない。いいよ、もう合わせなくていいよ。美味しいですけど、うん、入ってない方が私は好みですかね。なんだ、え、入ってた方が好き。好き。じゃがいもは好きですけどね、バターで食べるのが好きです私。あ、カレーに入ってるのが好きじゃないの。ね、もう無言でさ。ワッペン見せない、ワッペン。今日のスカジャンにはね、私バターのイラストが入ってます。バターが入ってる。バター大好きあるじゃないですか私。本当だ、右にも左にもバターバターって書いてますから私。すごいわ。めっちゃバター好き。バター大好きじゃん。あ、でもまあ確かにバターは好きなんです。じゃがいもよりバターが好きなんですきっときっとそうですね。バター大好きやろうってことで覚えてください。面白いわ。あ、じゃあちょっとね、これ次のメッセージいいかもしれない。ビビアン向けかもしれない。渡辺さんにもアヒルさんからいただきました。はい。最低でも週5食以上はカレーを食べているカレー狂の僕にとって、最近のグルメ研究所は天国のような時間です。僕もココイチのトッピングではガンガン納豆を入れる派なので、まどか様とは気が合いそうで嬉しく思います。さて、僕がよく足を運ぶ神田神保町は下北沢と並ぶ東京随一のカレー街として知られていますが、神田神保町のカレー屋ではどのお店でも必ずと言っていいほど前菜としてじゃがいもが皮ごと丸々一つついてきます。すごい。中にはじゃがいも食べ放題となっているお店もあるほどです。すごい。僕はカレーが来る前にバターを塗って全部食べるのですが、カレーのスパイシーさを前にして素朴な味わいがたまらず箸が進んでしまいます。このじゃがいも文化はどうも神田神保町だけのようで、なぜこの地で定着したのか、ネットで調べてもその起源は謎のままになっているそうです。このミステリーをご存知の方がいらっしゃればぜひ教えてください。なるほど。でもすっごいジャガイモ必要とされてますね、なんかすごい ね, ねえ、なんで出すんですかね。でも別々で出される方が私は好きだから、ここに合ってるのかもしれないです。そうだよね、うん、だってバターだよ、バター大好き。ペミアン大好き、バター前菜としてジャガイモが皮ごと丸々一つって、これ食べたらもうお腹いっぱいになりません？結構ボリュームあるよ ね, ねえ、まあでもさっき聞いたところによると学生さんが多いそうで。あ、ここね、うん、まあ、学生さんにとってはいいんですよ。そっか、お腹いっぱいになるもんね、うん、これの起源が分かってないっていうのはどういうことなんですか
ねえ、でも食べたことない。ないですね、丸々一つ出てきたことないですもんね。丸々一つなかなか出てこない、なかなか出てこないです。ジャガバターってことでしょ。すごい、いいな、ちょっと食べてみたいですね。いいな、これはちょっと行く気ないですね。行く気ないですね、これはすごい、今日もね、いろいろカレーの話で盛り上がってですね。え、納豆もさ、入れないの。じゃあ、いや、納豆はマジで本当に、なんで入れるの。納豆入れない。なんで入れるの納豆はお米と食べるものですよ。お米じゃないですか、カレー。あ、本当だもうしっかりしてよ。いやいや、違う違う、カレーと一緒に食べるものじゃない、え、なんかお米と、うん、例えば、まあ、かしわ飯とかね、そういうなんか鶏とか、うん、混ぜたやつはいいんですけど、うん、なんかグリーンピースとか栗とか、うん、枝豆とか混ぜてるのは、うん、本当に食べれないんですよ、私。あ、そっちの混ぜご飯は食べれない。お米のおかずにはならないじゃないですか。枝豆は枝豆で食べるじゃないですか、普通。料理とかにも入ってるけど。あ、そういうことか。そう、おつまみとして食べるのに。鶏肉だったら、そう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 、おかずになるから、まあ、わかるよ。いいけど、うん、だからそれと同じですよね。なんでカレーに納豆美味しいですか。どういうぬるぬるべちゃべちゃ、うわそれがいいんだよ。いいの、それがいいんですか。キムチとか入れない。いらない。いや、キムチ入れる、もうやらないよ。カレーはカレーですよ。あ、よかった耳がキンキンしてる、面白いわ美味しいですか。美味しい、美味しい。まあ、でもありますよね、なんか公式でっていうか、お店で公式であるよ。ありますよね、なんか納豆とか認められてるやつ、うん、認められちゃってますけど。そう、あるある。私は認めましょうかな、ちょっとこれは。いや、面白かった、はい、すごいね、カレーの話とですね、はい、カレー、いいですね、これ毎週カレー話してるんですか。毎週ではないね。毎週ではないけど最近あ、最近いいですね、最近毎週カレーはちょっといい。すごいね、ビビアンのね、うん、食の好みも聞くことができて、すごい良かった、はい、参考にしてください。有意義な時間でしたそれではこのあたりで一曲お聴きください、どうぞ。 F マド森安まどかと村川ビビアンがお送りしている HKT48 渡辺通り1丁目 FM まどか、まどかのまどかな。あっという間にエンディングがやってきてしまいました。メッセージの方をどんどん紹介していきます。渡辺さん、ネーム宮崎の一太郎さんです。ビビアンといえばとにかく元気で明るいですよね。そして何より気になっているのはビビアンのキャッチフレーズです。お、粒あん、こしあん、白あん、ビビアン、ここは普通だと思いますが、うん、その後のキラキラネームの純粋なジャパニーズガールがとても個性的だし、ジャパニーズガールとつけているということはこれまでにハーフに見られたことが何度かあるのかなと思いました。実際のところハーフに間違えられたりしたことはありますか。同じようなメッセージが届いてます、はい、渡辺さん、ネームゆずパパさんからです。以前劇場公演の MC で喋っていた携帯電話屋に予約をしたら外国人の店員さんが出てきた話は好きなんですが同様の経験ってさらにあったりするのですか。はい、やっぱり、うん、めっちゃハーフに間違えられるんですけど、まあ、一つ気づいたことが、うん、ここでも私インフンでますよね。なになに、つぶあん、こしあん、しろあん、ビビアン、踏みたがりなんだね。踏みたがりですかね、私はインフンでるなって今ちょっと思ったんですけど、ね、はい。キラキラね、携帯電話さんってこれ何なの。まあ、普通にまあ予約するじゃないですか、うん、じゃあ何時でお願いしますって言って行ったら、うんうんうん、行って何時予約した村川なんですけども、うんうん、どうなってますかねみたいな、あ、じゃあこちらでお待ちくださいみたいな感じで、うんうん、そしたらその人がちょっとどっか行っちゃって、うん、あ、どっか行っちゃったと思って待って待ったら、黒人の男性の方がやってきて、ハローハローみたいな感じやってきて、うん、わざわざなんか人交代して外国人の方が私に接待してきてくださって、接待、接待じゃない、接客の人、接客してくださって、うん、で、あ、どうもこんにちはって言ったら、まあ、日本語喋れるんだと思ったのか、うん、あ、こんにちはみたいな、すごい片言の英語で喋ってくださって、あ、うん、まあ、でも、あ、はい、みたいな感じで、まあ、うん、その日終えて、うん、あ、まあ、終えたなと思ったら、なんか商品の受けたまわりメールみたいなのが来て、うん、それパッて開いたらもう全部英語で何も読めなくて、すごい、あ、やっぱり最後まで最後まで外人って思われてたんだって、すごい流暢に日本語喋ってたつもりなんですけど、まあそうだよね、はい、流暢に日本語喋ってたつもりがめっちゃ上手だなと思われてただろうねですかね、本当に。だからということで、うん、その疑いを晴らすべく私は毎回自己紹介で、うん、こうキラキラネームなだけで、ただ純粋なね、日本人の女の子ですよという意味でジャパニーズガールですよというのは伝えてますね。あ、そういうことなんだね。そうなんですよ、ジャパニーズガールっていうのをなんで英語にしてるかって言ったら、やっぱまあね、うん、外国人の方にも日本人の女の子だよというのが伝わるように、私はジャパニーズガールです。あ、そのアピールしてる、そうなんですよ、すごい、やっぱり名前ね、はい、
間違えられるんだよね。そうなんですよね。そうだよね。ビビアン。え、由来とか知ってるの？由来はですね、皆さんビビアンスーさんをね、うん、ご存知なのではないかなと思うんですが、独演会みたいな。皆さんビビアンスーさん。それね、うん、実は私の名前の由来はビビアンリーさんの方でして、スーさんじゃなくて？スーじゃなくてリー。リーの方か。リーの方だ。まあ、リーさん。で、なんだろう、女優さん？うんうんうん、外国の女優さんらしいんですが、そうなんだ、はい、その方がすごいモテモテで人生を歩んできた可愛い女の方らしくて、うんうん、まあ、そんな方みたいにビビアンにもなんか可愛く、うん、なんかモテモテのね人生歩んでいってほしいなっていう思いを込めて、うん、ビビアンという名前をつけていただいたんですけども、いただいたんだ、はい、つけていただきまして、そうなんですよ、ね、まあ、でもいろいろはなんか、そうなんだ、そう、だからまあモテモテって言ったらファンの皆さんからもモテモテの人生歩んでいけるリーさんみたいな、リーさんみたいないや面白い、すごいね、あ、そういう由来だったんだ、ね、そうなんですよ、そんな由来がありました、私には勉強になりましたよ、よかった面白かった、はい、相当笑いましたよ、よかった、どうでしたかビビアン今日一日やってみて、今日一日私はですね、うん、やっぱ、うん、オープニングからなんですけども、うん、まあ、最初肩がしびれまして、うん、そこから顎につれて、まあ、しびれがどんどんひどくなっていき、まあ、なぜかしびれが止まらないというあの現象なんですけども、しびれて、はい、今も顎がしびれております、はい、酸欠気味でどんどん、ね、声が出てきてよかった、いや、喋りたいことがいっぱいあって、うん、もうどんどんね、もう自分でわけわかんないぐらい酸欠気味になっちゃうんですけど、いや、すごかったよ、もう楽しいですね、圧倒された、もうここ最近ね珍しいですよね、こんな、本当ですか、うん、ラジオって楽しいなってやっぱ実感しました、ぜひまたいつか出させてください、本当にすぐにでも来て、超面白かった、また困ったらぜひ呼んでください、いや、よかったよかった、はい、本当にね、はい、充実した内容でした、はい、F モードではあなたからのメッセージをお待ちしています、各コーナー宛てにもぜひメッセージを送ってください、メールアドレスは hkt48@fmfukuoka.jp、 hkt 数字の4と8@fmfukuoka.jp です、たくさんのメッセージをお待ちしてます、 HKT48 渡辺通り1丁目 FM 窓か窓かの窓から、お相手は森安窓かと週替わりメンバーの村川ビビアンでした、バイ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 、最後までテンション高いね。